ゲットだと？そんなの聞いてないぞ。別にいいだろ。もともと5対3でこっちの人数が少なかったんだ。それとも一人増えたらもう勝つ自信がないか？何言う？じゃあ決まりだな。テストはどうするのです？いくらなんでもテストなしというのは参加資格を満たしていません。ボタモ選手、場外！合格ですね。ですから、ちゃんとテストは受けていただきますよ。兄貴と呼んで。